密会と何を合わせれば合成できるかって話か。消えた。3つあってか、選択肢が。ポリタンク関係ないだろう。消えた凶器。落ちていたハンマー。グラスの粉がついているっていうのはどうでもいいんちゃうかな。ハンマーだけ消えていた。え、密会に関係あるか、でも。ポリタンクは絶対関係ないけどさ。消えた凶器。落ちていたハンマー。ハンマーが落ちていた。グラスのような粉。粉がついとったからって何の話やけん。消えた凶器の方かな。よし。合成成功。持ち出したのはリオンかもしれない。そういうことか。運営と話してるの関係あったかな。運営と話してるの関係あったかな、今の話。実は私、神殿で妙なものを見たんです。あ、ハンマーとか小型の斧とか入ってた箱のこと？そう、実はさっき確認したらハンマーだけなくなっていたの。そしてそのハンマーはリオンさんが持っていた。彼はその時拾ったんだって言っていたけど。おい、じゃあまさかリオンがハンマーを持ち出したって言うのかよ。運営との密会が関係してくるんじゃない？あ、まさかあれか？あんちゃんがさ、その密会を見たっていうところもあるんかな？もしかして見たんかな？邪魔だから消したみたいなのがあるんかな？アンはゲームを放棄して脱出したがってた。主催者にとって邪魔な存在でしょ？あ、そういうことか。そこでリオンは運営からアンを殺すよう指示を受けたのさ。だから凶器を持って行ったけど、途中で照明での遠隔殺人を思いついたんだろうね。結局リオンは水を生むスキルで照明を、階下に落とした。ほら、結構それっぽい。僕、推理ゲームの才能あるかも。でもさ、それなりにみんなが推理して、推測出した上で考えとるからな。微妙だな。ほら、レイカちゃんだってさ、何言ってんの、お前。中二オツってなってるよ。まあ、筋と、と、通ったけどさ、通ったけどさ、同時にさ、それ、別に君じゃなくてもわかるよね、みたいな感じ。みんなが分かっても、分かってるようなことをさ、わざわざさ、口に出してさ、ドヤ顔で言う人ってなんか嫌われますよね。だが、それだと、リオンさんは運営の仲間で、私たちを騙していたことになる。彼は、そんなにひどい人間なのだろうか。話を聞いてよ、僕は。黙りなよ、内通者。殺人犯。あのハンマーを持っていたのが、ああだとなると、信用できませんね。僕の言葉、聞いてくれないの。聞きたいのがやもやもだけど、やもやもだけど。正直、あんたはこの状況で冷静すぎた。運営の仲間なら、それも納得だな。リオンさんが、犯人？もうみんなが犯人だって思い込んでるわ。これはどうする、リオンさん。どう反撃するのかな？待って、まだリオンさんの英雄もスキルも分かってないよ。それなのに。分かったよ。僕が犯人じゃないって証拠見せないといけないよね。リオンさん？証明すれば話を聞いてくれるかい？できるのならね、見せてくれるんか？分かったよ。ねえ、運営。何でしょう？僕を殺してよ。何言ってんの？かしこまるな、お前も。いきなり、うわー、矢が飛んできた。やー、刺さった。リオンさん？バランスを崩したリオンさんが床に倒れた。彼の体には鋭い矢が何本も刺さっている。ダメです。私のスキルでも手遅れみたいです。なんで？何があった、お前らの中で。脈も止まってるみたいだね。マジで死んでるよ、これ。いや、リオンさんとミック リオンさんと、
運営の間で何のやりとりがあったん？それもかしこまりましたとか二つ返事でお前。なんでだよ。これが、これでどこが証拠になるんだよ。待って、彼から離れて。いつき？今、リョンさんの指が動いたような。え？これがリョンさんのスキル？オーラだ。生き返った？そんなことありえない。高等無形ですわ。けどさ、あんな大怪我を治せるスキルがあるんやけんさ、今さらこれがあっても不思議じゃないって思うところはあるよな。これこそ証拠なんですね。そういうスキルなんじゃ。あなたのスキルなんでしょ？スキル？もう何でもありやな。だとしたらこの世界何でもありやな。この世界にドラえもんがいたらドラえもんいらねえってなってしまうからな。その通り、これが僕の英雄さ。サンジェルマン、サンジェルマン、そんな名前のやつおるんじゃ。死んだ時一度だけ蘇生できる。マジか。だとしたら証明するためにその一度だけを使ってしまったんか。だとしたらサンジェルマンただの人になってしまうからな。ただのマンになってしまうからな。これ今回使ったけどさ、サンジェルマンただのマンになってしまったからな。お前、リオンさんがデバイスの画面を見せた。英雄名はサンジェルマンだ。え、ちょっと待って、見せるんだったら別にさ、死なんでもよくない？見せ、こういうスキルだよって見せただけで信用してもらえるんじゃない？え、死ぬ必要あった？あと運営の人もさ、躊躇なく殺しかかりすぎじゃない？え、そんなんでいいん？運営、サンジェルマン18世紀の人物さ。不老不死だとか錬金術が使えたとか言われてる伯爵だよ。確かゲーム内でのスキルは戦闘中に一度だけ蘇生できる。つまりそういうことだよね。その通り。今僕は一度死んだ。だからスキルで蘇生できたんだよ。僕のスキルは水を生むことじゃない。ほら、犯人じゃないでしょ。まさかスキル証明のためだけに貴重な一回を使ったわけ？バカじゃないの。もうあんたはただの無能力者なんだよ。そうだね。マジでそれでよかったのか？でもスキルを見せたおかげで僕を疑いは晴れたでしょ。でもってさ、同時にさ、こいつに罪かぶせれるって思っとったやつがさ、焦り始めるんやな。これ、僕の話を真剣に聞いてもらえるならこれぐらい大したことないよ。割り切ってる、リオンさん割り切ってる。あんたはもしかしてその若さで過去にどんだけかと知らばくぐり抜けてきたタイプの人間かな。はあ、爆発が違うわ。これは小説家か？あんた本当に小説家なのか？そうですか。引いてるわ、みんな引いてるわ。お前、変な空気になっちゃったけど、彼には聞かなきゃいけないことがある。よっしゃ。運営とは何を話していたんですか？そうか、それでも運営と話していたことは変わりないんやな。それがわからないと私は完全にリオンさんを信じることはできません。ああ、これから説明しようと思ってた。大したことじゃないよ。質問に答えてもらっただけさ。えリオンさんが私を呼ぶものですから姿を見せてあげたのです。イベント中はいつでも私を呼んでくださって構いませんので。そうなんじゃ。それ先に言えって。その点は分かりましたわ。どんな質問をされたのですか？英雄のスキルについてだよ。僕、スキルの使い方が分からなかったんだ。蘇生できるスキルなんてちゃんと発動するのか不安でね。そうかもしれんな。ちゃんと発動してくれんかったら意味ないもんな、これ。死ぬ。いざって時のためのものなのに。ここからは、私が説明しましょう。ズバリ、スキルの方法、発動方法は2つあります。1つは、心の中で念じることです。織田信長のスキルなんかが、そうですね。火を出ろと強く意識すれば、スキルを使えるわけです。そして、2つ目は、発動条件を生み出すこと。
無意識ですか？はい。ですから、そこに入っている凶器で殺されたとしても大丈夫だと説明いたしました。じゃあ、乙女さんが聞いたのは、そのあたりの会話だったのか？ごめんなさい。いいんだよ、乙女さん。そのね、もう誰にも間違えてあるから。その代わり、リオンさんは乙女さんのおっぱいを揉む権利を得たからね。これが神殿で聞いた話さ。それで僕、思いついたことがあるんだ。それって二つ目の条件だと、知らないうちにスキルを発動してる人がいるかもしれないでしょ。そしたら、他人が無意識に使ったスキルを自分が使ったって言い張れるなーって思って。あー、無意識に使ったっていうよりは、偽れるってことやな、言いたいんは。犯人は別のスキルを自分のものだと私たちに言っているとか可能性があるってだけだけどね。うん、これなかなか難しいけどできなくはないよな。そんなことができそうな場面、あったっけ？メアがアリス、イー君がドムだが、乙女さんがジャンナなのは確定でしょ？英雄がわかってるんだから、私たちはスキルを偽りようがないよ。どうなんだろうな。どうなんだろうな。それで言うたら、手から出したのぶ、手から出したいつきくんと、目の前で治療してみせた乙女さんもわかるんやけどさ、お前さん。でもお前さんはさ、その、トランプ出した瞬間を見てないんやけどさ、どっからトランプ飛ばしてきたんっていうところから考えたらさ、偽れなくはないよな、お前。どうなんそこ。英雄が分かってれば、それはどうかな。え？何が言いたいんだろう。あとちょっと今、メアちゃんの声が混ざってしまった。当たり前すぎて気づいていないのかもしれないけど、織田信長も、アリスも、ジャンヌも、ゲームには何種類か出てくるじゃない。あ！そうか！同じスキルの人がおるってこともおかしくないんじゃ。つまりさ、ダブっとってもおかしくないんじゃ。この3人がさ、自分のスキルがこうでしたって言ってもさ、だからといって他に同じスキルの人がいないとは限らんのじゃ。それを言ったら、トランプを飛ばしたんやってさ、別にメアちゃん以外の人が、飛ばしたやつをメアちゃんが飛ばした、自分で飛ばしたって勘違いしててもおかしくないんじゃ。はい？確かに、信長はクリスマスバージョンがいるし、アリスとジャンヌは水着バージョンがいるよね。何その FGO みたいな感じ。ちょっと待って、だとしたらさ、その水着バージョン見てみたいんですけど、アリスとジャンヌの水着バージョン見てみたいんですけど、ユードくん君結構いい情報をくれたね。水着アリスと水着ジャンヌは水属性でしょ。通常のアリスやジャンヌと違って。そっか、属性もスキルも違うし、半分別キャラだよね、あれ。そんな。それじゃあ、いくら英雄の名前が分かっても、スキルまでは確定できないのか。いや、待て。別の種類なら、英雄の名前の後ろに水着とか書いてあるんじゃ。デバイスの英雄のところを見たら、一発でバレるだろ、なもん。あー、でもでも。あー、そうやな。運営の名前のみ、英雄の名前のみ表記されるって言われてたかも。そうやな、言おったな。ふふふ、よく覚えていましたね。その通りなのです。スペースの都合で。デバイスには名前だけ載せてるんですよ。だから、たとえ別バージョンでも、名前は必ず、変わらず、織田信長だったりするわけです。そんなことが。こんな情報、手に入ったら、さっきまでと状況が違ってくる。もし犯人が別バージョンの英雄を引いていて、それが犯人に使えるスキルだったとしたら、むしろ自分の引いた英雄を堂々とアピールするんじゃないだろうか。まさか周りも
クリスマスバージョンや水着バージョンを弾いてるとは思わないだろうから。それで自分の本当のスキルはごまかせるんだ。それができる人、英雄とスキルを偽ってる人ってまさか。え？けどさ、乙女さんはのスキルってさ、触れんかったら意味がないみたいな感じじゃないんかな。だとしたらやっぱメアちゃんの気がするよな。セーブしとこうかな。俺はメアちゃんかなって思うんやけど。あ、違うんか。うんうん、違う気がする。メアちゃんは確かに、まあそうなん。スキルを偽りやすい人。え、乙女さん、ちょっと待って、俺乙女さん疑いたくないんですけど。乙女さんだったこれは。そうだ、乙女さん、あなたが本当に回復スキルなのかどうか証明できない。ほうなん。ああ、回復じゃなくて、なんか、時間巻き戻す能力だったかもしれない的な？は？はい。どうして？確かに、いつきは全開しました。あれは間違いなくスキルのおかげです。でも、乙女さんが直したとは言い切れない状況なんですよ。え、そうなの？そうで？手当ててたで？でも、これ言い切れないって言い切れないよな。そうなの？っていうか、マジで？そんなことないと思いたいですけど、少し話し合ってもらえませんか？疑っているんですね。あなたがそう言うなら。どうした？メガネ外して。私、全力で抗うわ。なぜメガネ話した？外した。あんた別に視力悪くなかった感じだ。伊達メガネだったん。だったら俺、メガネ外した方が好きなんだけどな。乙女さんは様々な反論をしてくれるだろう。これ前とやることは変わらない。真実で反論を打ち消すんだ。きっともうすぐで終わる。一騎打ち。回復じゃないって何を言ってるんです。私は江月くんの怪我を確かに直したじゃないですか。これは本当に直したものなのかって、直してそうなるかって話なのよな。どうなんだろう。え、なんだこれ。触れて、乙女触れとうけんな。触れたのは、怪我をした樹に触れたのは、さやよいちれいか。これかな。これか。他に触れた人がおるけん、それだけでは判断できませんよ、的な感じか。樹に触れた人は、乙女さんだけじゃありません。私、よいち、さやちゃんが樹の体に触っています。その中の誰かが回復スキルを持っていた可能性もあるんですな。確か乙女さんはジャンヌのスキルを触れた人を回復って説明していたよね。俺に触れた他の3人が回復してくれた可能性があるよ。さっきも言ったけど、使い手が無意識に発動するスキルもあるんだ。本当に回復スキルを持っている人はあえて言い出せてないのかもよ。自分が怪我を治したのか確信できないからですね。あー、だとしたら、そうか、乙女さんがさ、あんだけさ、私が治したって言うんやけど、え、これ私の能力じゃないのみたいな感じで思っとったかもしれんし。例えば怪我人に触れるという条件を満たして無意識にスキルを発動していたら、自分がスキルを発動したのかはっきりしないから。あ、直そうとして直したわけでもなく、怪我人だったら触っただけでそれで済んでしまうんじゃ、回復としてしてしまうんじゃ、自分の意識とは関係なく、そういうこともあるんじゃ。そんなの全部仮定の話じゃないですか。回復スキルが無意識に発動するかも、条件がどうとかいうのも。それに見ましたよね、私のデバイスの画面。あれには確かジャンヌと書いてあったでしょう。ジャンヌはゲームの中では回復スキルを持っています。だから私のスキルも回復なのは当たり前じゃないですか。
うん、でもさ、そのなんとかバーのジャンヌが回復かって言ったら微妙なところで、そのなんとかバーの方は本当にこれよ、なんとかバーの方が回復とは限らんで、乙女さんの英雄がジャンヌなのは疑ってません。でもゲーム中のジャンヌは一種類だけじゃないんです。くっ、さっきリオンさんが言ってくれた通り、ジャンヌには水着バージョンも存在します。あ、でもさ、水着バージョンってそれはそれでさ、折るだけでさ、男の心を回復してくれそうな感じがするな。ある意味、ある意味な。その限定バージョンは通常のキャラとスキルが違う。ジャンヌでも回復スキルじゃない可能性があるとは思いませんか。限定9万、いやー、どうした、トラウマか。トラウマは、トラウマは知らないけど、水着ジャンヌのスキルは水流で敵全体に大ダメージだよ。え、たくさん水を起こせるやつじゃん。イツキの火を出すスキルみたいに水を生む能力に変換されてるかも。乙女さん、あの時わざわざデバイスの画面を見せたのはジャンヌの名前をアピールするためだったんだな。そもそもですよ、限定仕様の英雄がガチャから出るんですか。私は言いました、ガチャからは全キャラが出ると。期間限定の英雄だってバッチリ出ますよ。運営から言われちゃもうダメだ、運営から言われちゃもう言い返せない。待ってくださいよ、照明の水って本当にスキルで出したんですか。神殿にポリタンクがあったでしょ、あの中の水を入れたかもしれませんよ。それならスキルなんて関係ないですよね、誰でもできる犯行ですよね。残念でした、俺さっき一回ミスってしまったけどさ、そうなんだよな、ポリタンク水はやね、お買い取った水のやつはさ、乾いとったって言おったもんな、いつきくんが。これでいいかな。神殿のポリタンクは乾いていました。最初から水なんて入ってなかったんです。あの大きさの照明を満たすにはかなりの量の水が必要だな。そんな水、あのポリタンクや他のところから調達できなかったと思うぞ。西武神父がさ、追い込まれた神父になってるからね。いや、神じゃないな、あんたは。父は父でも神ではないぞ。もうこうなったら。きっと、水はもともと照明に入ってたんですよ。鎖が壊れたのはやっぱり事故だったんです。いや、むちゃくちゃだろ、お前。それはむちゃくちゃだろ、お前。もともと水が入ってる照明でなんだ、お前。そんな作りするか、落ちるような重さになる可能性があるなら、そんな作りするか、最初から、お前。むちゃくちゃだろ、お前。あの穴は落ちた衝撃で開いたのかも。照明の穴が故意に開けられた証拠なんてあるんですか。あるんですよ、それがね。ハンマー、これこれこれ、ガラスの粉がついているようだ。かち割ってガラスの粉がついた。あるんですよ、ブレイクですよ。2階の廊下にハンマーが落ちていたんです。ハンマーにはガラスの破片がついていました。これはあなたが神殿からハンマーを持ち出して照明にハンマーで穴を開けたという証明に証拠になりませんか。はあ、ハンマー、もういいじゃないの、ここまで出揃ってるんだからさ。そうだぞ。でも乙女さんが犯人か。俺あなたのこと好きだったんですけど、特におっぱいが。違うんです、こんなはずじゃなかったのに。ああ、泣いちゃった。なんか泣いちゃったら許してしまうところがあるけど、今回は許さんからな。おっぱい揉ませてくれるんだったらワンちゃんは寝返るけど。私は違うのに。もう一押し、もっと決定的な石だを見つけてみせる。何これ、ついてる。そうか、これグレーデルの能力やな。観察力がアップするっていうグレーデルの能力、ここで発揮したんじゃ。これもガラスの粉か。右利きだったんだね。乙女さん、右手の袖のところに何かついてませんか。あ、
る。綺麗だな。あ、でもそう見たらさ、メアちゃん、君の胸とかお腹のあたりもちょっとキラキラしてるな。お前も犯人か。わあ、まるでガラスを割った時に飛び散った破片みたい。おお、マウント取りに来てるような言い方してるけど、その通りなんだよ、ゆうとくん。どこに破片がついてるって？ガラスが割れてるところなんて照明以外ありませんでした。これが、あなたが照明を割った証拠になるんじゃないですか。乙女さん、もう一度デバイスを見せてもらっても。私がスキルを見せるなら、全員のスキルを教えてくださいよ。はあ、だからそれはしたくないんですね。それじゃあ犯人は他にいるかもしれませんね。乙女さん、私はジャンヌなんです。他人を癒せる優しいジャンヌ。ああ、見た目はそうだろう。見た目は確かにジャンヌなんだけどさ、ジャンヌなんだけどさ、ああ、この人実は中身がジャンヌではなかった。むしろハデス的な感じだったかもしれない。ちょっと目の下にクマがついてますよ。慌ててますね。私は乙女様。え、まさかさや、何よ。まさか君がか。乙女様、今のあなたの状態を見苦しいというのですわ。デバイスを見せないのは構いません。ですが、自分が回復スキルだと潔白を証明してたなら、いつき様を治したようにここで私の傷を治してみてくださいませ。さあ、うわすごい男らしいな。あう、ごめんなさい。セーブ神父、陥落。私には直せません。じゃあアートのスキルは？レイカさんたちの言う通りです。私はあなたたちを殺して秘宝を手に入れたかった、それだけです。え、なんで？あなたの胸に秘宝が2つもついてるじゃないですか。なんでなんですか、乙女さん。まあ皆殺しにできなくて秘宝も回収できませんでしたが。え？会議ここまで。お疲れ様です。見事に違反者を見つけ出しましたね。というわけで乙女さんの JP はゼロ、最下位転落です。それでは皆様ご覧あれ。え、ちょっと待って、運営の人、乙女さんにポイントをあげる、分けてあげるからさ、乙女さん救出ができない、できない。乙女さん、運営が手を振ったのと同時に乙女さんが姿を消す。いや、彼女は落ちたのだ。乙女さんの立っていた場所には奈落が広がっていた。それでは皆さん、お待たせいたしました。規約を破り最下位にまで落ちた星崎乙女さんの終了タイム。ふふ、レイカさん、これがあなたが導いた結果ですよ。え？わ、なんかムービー流れるんかな、これ。終了対象、星崎乙女、あなたの人生。サービス終了。あ、わあ、やっぱ、ビキニ。こんがり焼こう。焼？あー、ビキニ姿最後に見れた時でもちょっと良かったなと思いながらも、見たくないものが見えてしまうのか、見て、セーブを神父の見たくないことを見てしまうのか。な、なに？ただ見てるだけだってつまらないでしょ、レイカさん。なんだお前、お前そんなところで盛り上げるようで視聴者をしてるのかお前。ですからあなたに選択してもらいます。どういうこと？この日焼けマシン内部の温度は今55度だとですが、あと35度ほど温度を上げられるんですよ。レイカさん、どうしますか？上げますか？上げませんか？
そんな悪趣味なこと？アンド、そんなことをどうして私に決めさせるの？当然の疑問が胸をよぎったが、それとは裏腹に口は勝手に動いていた。日焼けマシンの温度を。なんでこんな選択させられるの？あげたくないよ。聖母カビチチが燃えていく瞬間見たくないよ。あげない。そんなことできないよ。そうですか。引き続き彼女の最後をお楽しみください。運営がモニターから姿を消す。画面には日焼けマシンだけが残されてる。苦しい。どうして？そうか、この温度でもじわじわと殺していくんじゃ。じわじわと、むしろ瞬殺させるか、じわじわ殺すかの選択だったんじゃこれ。あららら、ら、思わず視線を下に向けた。あは、あはははは、あはははは、聖母神父が打天使神父になっていく。乙女さん、かわいそうね、あなたたち。それから数分後、マシンの中からうめき声すら聞こえなくなり、映像は途絶えた。その数分間は私たち、いや乙女さんにとっても何時間にも感じられるものだったのだろう。こんなことってあるのかよ。ふう、やっと死ねたみたいですね。ずいぶん苦しそうにしていました。レイカさん、あえて苦しめるなんてなかなかいい趣味してますね。だろう。何が言いたいの？だって乙女さんを死に追いやったのはあなたじゃないですか。え、丁寧に乙女さんの弁解を潰して決定的で物理的な証拠を指摘して、あなたの発言で乙女さんが亡くなったようなものですよね。そんなの違う違う。声にならない悲鳴が口から漏れる。私は乙女さんを死に追いやった？そんなわけないじゃない。私はただ真実に近づこうとしただけ。彼女を死なせたのはしょうがないよ。だって乙女さんは自業自得だったじゃない。必死で自分自身に弁明するが、もう一人の私は冷めた声で反論してきた。あんちゃんを殺した乙女さんとさやちゃんを助けようとよいちくん、どっちの命の方が大切かよーくわかってるんでしょう。私はそんなこと思ってない。ま、神父を思わせてくれるんだったら JP を分けてあげるって考えた自分もいるけど、で、何をしたかで命に差をつけるなんてあってはならないんだ。私は、いや、レイニャン、メアちゃん、レイニャンは何も悪くないよ。悪いのは全部運営だもん。そうですわ。乙女様もこの状況じゃなければアンさんも殺さなかったはずです。それに私だって最後は乙女様を試すような行動をしましたもの。そうだな。大丈夫か、右手。俺がペロペロしてあげようか。レイカ、お前のおかげで俺は救われたんだ。レイカは命の恩人さ。心の友だ。それにレイカがいなくても俺が真相を暴いていたはずだぜ。それはどうかな。私を励ましてくれるの？今日初めて会ったような私を。え、十分なくらい一緒にいたと思っていたけど、いたよね。私友達だと思ってたのよ。いたよね。ふふ、そんなに慌てなくてもいいんですよ、メア様。まあそういうことだ。みんな、クックルの友かよ。ありがとう。ありがとう。あ、
倒的感謝、圧倒的感謝。いいですか、次に進んでも。黙れお前は、お前には発言権ないわ。お前は俺らの時間じゃ、お前この圧倒的友の会じゃ。お前は圧倒的友の会じゃないからな。お前分かってるか。お前そういうのもいいんですけど、進行ってものがあるので。は、運営のタンタトロハス様にさすがに怒りを感じた。会にとっては何とも思わないのだろうか。聞いても無駄だと思分かっていてもそう思ってしまう。空気読めないよね君。進行するならするでとっととやればいいのに。もう分かりましたって。皆様、第一イベントはこれで終了でございます。ですが、もちろん英雄ゲームは続きます。モニター下の扉に開けますので、次の部屋にお進みください。運営がそう言うと、壁の一部がシャッターのように上に動いた。壁に開いたあの先には暗闇が広がっている。半ば諦めたように他のみんなが歩みを進め始めた。まだ戦いは始まったばかりというか、一回終わっただけやけんな。9人のうちの2人が死んだ。片方はアクシデントっていうか、普通だったら1人死ぬだけで終わったんだけど。姉さん、歩ける？辛いなら肩を貸すけど。大丈夫、一人で歩けるよ。そう、半ば予想していたことだけれど、英雄デスゲームはまだ続くのだろう。でも私は絶対に自分のことだけを考えて行動なんかしない。推理を助けてくれたみんな、励ましてくれたみんな、それに樹を切り捨てるなんてダメだ。全員で決して裏切ることなく結束し続ければ運営に必ず打ち勝てる。それで帰るんだ、アンちゃんや乙女さんの代わりに。ふう、参加者は残り7人ですか。アンさんはともかく、乙女さんが死ぬのは少し予想外でしたね。そうだよ、てか俺乙女さんには死んでほしくなかったよ。なんでかって、おっぱい大きいから。しかし私はこれからどうなってしまうのでしょう。乙女さんは私のメンテナンス担当だったのに。は、あ、マジで。そういや乙女さん IT の企業の人って言おったな。 IT の会社、勤めとった IT の会社が作った運営なんこれ。何お前独り言ですごいこと言ったんだ。お前はJP を30ポイント手に入れた。さらっとお前すごい情報言ってん。どうやらお前いきなり出るな、お前。というわけで、第一イベントクリア。プレイヤーの皆様、お疲れ様でした。第二イベント開催まで少々ここでお待ちくださいね。あまり詳しくは言えないませんが、第二イベントは年中行事に関わる内容の予定です。お楽しみに。ほう、運営のことをくすぐってる。こう、運営が女性だったらさ、胸タッチしてするんだけどな。男っぽいからな、どっちかって言ったら。というわけでね、第1章クリアということでなりまして、この収録しているのが今、8月13日なんですが、その時点ではまだ第2章が公開されてなくて、順次、今後アップデートして追加されるらしいんですよ。というわけで、一旦ここで、この第一種の実況、違うな、サービス終了の実況は一旦ここで終わりとさせていただきます。まだ第二章が公開されましたら、順次収録して投稿していきたいと思いますので、またよろしくお願いします。あー、それにしてもさ、乙女さんの神父、もう見れないのか。誰かさ、女性陣の中で突然バスサイズが大きくなったってイベント起こらんかな。